夏風がノックする窓を開けてみると、どこからか迷い込んだ鳥の声。読みかけの本を置き、どこから来たんだいと笑う。目隠ししたまんまの午後3時です。世界は案外シンプルで複雑に回帰した。私なんて誰に理解もされないまま、町外れ森の中、人目につかないこの家を訪れる人などいないわけで、目を合わせないで固まった心、一人ぼっちで諦めて目に映ったものに安堵する日々は、物語の中でしか知らない世界に少し憧れることくらい許してくれますか。淡々と流れ出した生まれてしまった理不尽でも案外人生なんで、私の中じゃねえねとっぴな未来を想像して膨らむ世界は今日か明日でもノックしてくれないですか。なんて妄想なんかして外を眺めてると、突然聞こえてきたのは喋り声。飲みかけのハーブティーを机中にまき散らし、どうしようとドアの向こうも見つめました。目を合わせると石になってしまう。それは両親に聞いたこと、私の目もそうなっているようで、物語の中なんかじゃいつも怖がられる役ばっかりで、そんなこと知っているわけで、トントンと響き出したノックの音は初めてで、緊張なんてもんじゃ足りないくらいで、ねえねえとっぴな世界は想像しているよりも実に簡単にドアを開けてしまうものでした。目を塞ぎうずくまる姿にその人は驚いて、目を見ると石になってしまうというと、ただ笑った。僕だって石になってしまうと怯えて暮らしてた。でも世界はさ、案外怯えなくていいんだよ。淡々と鳴り響いた心の奥に溢れてた想像は、世界に少し鳴り出してねえねえとっぴな未来を教えてくれた。あなたがまた迷った時はここで待っているから。夏風が今日もまたあなたがくれた服のフードを少しだけ揺らしてみせた。